はい、湘南の慢性腰痛専門整体院カズ院長のカズです。動画をご覧いただきありがとうございます。はい、本日もですね、慢性腰痛改善のためのヒントだったりアイデアをですね、慢性腰痛でお悩みのあなたにお伝えさせていただければと思います。はい、本日もですね、前回の動画をご覧いただいた方はお分かりになるかと思うんですけども、私はですね、昨日と引き続き京都に来ています。はい、前回の動画ではですね、私のこうビジョンだったりミッションですよね、はい、私がなぜ治療院経営をしているのかというお話をですね、こう結構掘り下げてですね、魂の叫びを聞いていただいたかと思うんですけども、今日もですね、引き続き勉強のためにですね、京都に滞在していました。はい、今日はですね、何を勉強していたかと言いますとですね、実はホームページについてですね、勉強していたんですね。はい、なぜホームページについて勉強していたかと言いますとですね、私が治療院を経営させていただいている、神奈川県の藤沢市、辻堂の駅の近くなんですけども、やっぱりですね、そこの地域の方っていうのはホームページをご覧いただいて、ご覧いただく方がですね、すごく多いんですね。で、そこで、私はですね、なぜこの勉強をしに来たかと言いますとですね、ホームページって多いじゃないですか。はい、多いですよね。いろんな、ほとんどの治療院さんがホームページを持っていて、やっぱり患者さんがですね、ホームページを見ていただいて、私の思いをですね、前回の動画でもお伝えさせていただいたんですけども、私の思いですね、腰痛の根本原因というところをしっかり理解していただいて、痛みが戻らない状態、根本的に腰痛がこう改善する状態をですね、治る状態を作っていくために私は治療院経営をしているんですね。それによって、今まで我慢していたことができるように、で、幸せを、人生において本当にこう幸せを感じていただくためにですね、私は痛みをその場しのぎで取るんではなくて、根本原因からですね、取っていくっていうところが私のこう強い思いであるんです。で、そこでやはりホームページをどういうふうにすればこう読みやすくなるかとかですね、患者様にそれを読んでいただいて、私の思いがどうすれば伝わるのかっていう勉強をですね、今日はしていました。はい、で、本当に日本全国から100何十名のですね、同志たちですね、はい、治療家仲間が集まって今日もいたんですけども、実はですね、ちょっと今まで少し懇親会というかですね、ご飯を食べながらお酒を飲んでいました。なので昨日の動画では酔っ払ってなかったんです。今日はですね、ちょっとビールを 2、3杯飲んだので、私そんなに強くないのでちょっと赤くなっています。はい、本当にですね、私今日は何を言いたかったかっていうとですね、本当にこう仲間に感謝というかですね、本当に感謝しているんです。実際私はですね、こういったこう思いを持ってですね、治療院経営をしているんですけども、やっぱり患者さんにですね、ありがとうって言われるのがすごく本当に嬉しくって、逆に患者さんが良くならないと私もですね、こうずっと考えてしまうというか、何だったんだろうな、何が原因だったんだろうなとかですね、すごく悔しい思いを昔しました。今はだいぶそういったことは減ってきましたけども、はい、悔しさをバネにずっと努力してきたんですけども、そういうですね、こう強い思いというか、努力をする仲間っていうのが実際私はいなかったんですね。周りにいなかったです。もうこれは正直なところ、いなかったんですよ。で、やっぱりですね、前のというか今までのこう職場というか周りではですね、自分とこうそういった思いを共有できる仲間がもうはっきり言っていなかったんです。なので浮いていたんですね、私は。なんであの人はあんなにこう、なんていうんですかね、空回りしてるようにこう思われたのか、なんであそこまでやる必要ないでしょみたいな感じに思われていたりしたんですね。で、たまにやっぱり私もですね、自分がちょっとおかしいのかなって思っていた時期もあったんです。なんかそんなにこう熱くなりすぎることもないのかなってこう思っちゃう自分もいたんですね。でもですね、今日
集まった仲間っていうのは毎月京都でですね集まってるんですけども、その仲間と出会ってから自分は間違っていなかったんだっていうことに気がついたんです。その仲間たちもですね、やっぱりその自分の、まあ、地元ではですね、同じ思いを実はしていたんですね。自分はおかしいのかなって、そこまで熱くなる必要ないのかなって。はい、でもここでみんなと出会ってですね、今までまたこう自分の熱い思いを語り合っていたんですけども、なかなかやっぱりそういった人って探してもいないんですよ。でもですね、今本当に毎月会っている仲間たちは私と同じ思いを持っています。でその仲間がですね、全国各地でですね、頑張って走り続けているんですね。なのでやっぱり切磋琢磨してですね、毎月会った時に自分のこう行動だったりですね、結果を報告し合って、こう励まし合ってですね、はい、いるんですね。そういったところでですね、本当に私はその仲間に感謝していますし、自分のこうちょっとこう疲れている時にですね、体が止まりそうな時もお互いに励まし合ってですね、はい、自分たちの使命ですよね、ミッションだったりこうビジョンを実現するためにですね、地域の患者様のために走り続けているのはやっぱりですね、この仲間がいるからこそだというふうに私は思っています。はい、まあ、今日は何を言いたかったかっていうとですね、私にはそういう仲間がいるんですね。なので私は走り続けます。なので本当に腰痛でですね、長年悩んでいらっしゃる方でですね、なかなか信頼できる先生がこう見つからないという方は、ぜひ一度この相談だけでもいいので私にご連絡ください。誰よりもですね、親身になってあなたの腰痛の原因というところをですね、一緒に見つけ出してですね、解決できるようにサポートさせていただきます。はい、ちょっとこうまとまりのない内容だったかもしれないんですけども、はい、本当にお困りの方はですね、ぜひご相談だけでもしていただければと思います。はい、まあ、明日神奈川に帰ります。今日もですね、実は3件ですね、3件お問い合わせのお電話をいただいてですね、今すぐ見てほしいっていう方だったんですけども、申し訳ないんですけども、お断りさせていただいてしまったんですね。大変申し訳ありませんでした。でもですね、今日もまたしっかり学ばせていただいて、それをまた患者様に還元できるように明日からですね努力していきますので、ぜひですね、次回以降もですね、動画を更新していくようにしますので、お見逃しないようにしていただければと思います。チャンネル登録していただいてですね、お見逃しないようにしていただければと思います。はい、本日はこれで以上になります。動画をご覧いただきありがとうございました。